到着いたします。お出口は左側13番乗り場の到着です。The doors on the left side door, please. 乗り換えのご案内いたします。北陸線松東方面各駅に停まります。最終小松行きは23時48分。5番乗り場へお越しください。お乗り換えのお客様、一つ下の階、乗り換え改札口へお越しください。車内にお忘れ物はございませんでしょうか。この席周り、荷物などの上、座席前のポケットなど、よくお確かめの上お降りください。携帯電話、お財布、イヤホン、お土産などお忘れ物は大変多くなっております。お降りの際はお手回りにもご一度お確かめください。金沢駅階段は5号車付き、エレベーターは6号車付き、エスカレーターは7号車付き、それぞれございます。どうぞご利用ください。本日も北陸新幹線をご利用くださいましてありがとうございました。終点の金沢に着きます。お出口は左